ポリネシア人たちは広大な海へとカヌーを漕ぎ出しました。彼らは月や星を見上げて方角を確認し、風や潮の流れを読み、彼らの神様である祖先の導きを信じて旅を続けました。そのお話は神と人の間に生まれた半信半人の神マウイの神話から始まります。マウイはポリネシア人発祥の地ハワイキ常しえの地を発見した神で、釣り針を使って海の中からたくさんの島々を釣り上げたという話がポリネシア諸島の各地に伝わっています。さあ皆様も私たちと共に巨大なカヌー、手羽カヌーに乗って彼らがたどった壮大な航海を一緒に体験しましょう。
星や月、太陽に導かれ、神々の声を頼りに驚異的な航海術を駆使しながら長い長い旅を続けた彼らは、ついに最初の陸地に近づいたことを知らせる印を目にしました。それは鳥です。ポリネシア人たちは知っていました。大海原を飛ぶ渡り鳥を見つけると、その鳥の種類や飛行範囲から陸地が近いんだということを。さまざまな鳥たちが航海を続ける彼らにその道を示しました。そして太陽の光をその背に浴びて、紺碧の海に美しい影を走らせる一羽の鳥がいました。それは彼らの新天地となる島、タヒチへと導く一羽の真っ白な鳥。その白い鳥の名をタバケと言いました。
流だ。